誰かに寝た時にこんな感じになってるよみたいなことを写真に撮ってもらいながらチェックするのが良かったりとかですね。もう一つチェックするとしたら、タオルとかで枕の調整をしながら自分のいびきの音とかをスマホで撮っていただいて、いびきが一番少ない高さっていうのを選ばれるのもいいと思います。確かにタオルだったら細かい高さの調整もできますし、汚れたりとかした時にすぐ取り替えられますし、すごくいいかもしれないですね。そうですね。そこをまずチェックしてから枕を買いに行くっていうのがいいかもしれないですね。もう一点チェックする項目としては、起きた時にどうかっていうところですよね。起きた時にやっぱり肩がちょっと凝ってるなとか、頭重いなとか、あるいは口呼吸をしてる証拠である喉の渇きとか、ひりつきってがあれば合ってないんだなっていうのがわかるかなと思います。